明日ソルトレイクシティに行く予定があるんですよね。うん、最近気候事故の報告が何件もあって人手が足りてないから状況を見てきてほしいって博士に言われてね。ちょうどよかったです。ゼーレも明日ソルトレイクシティに行きますから一緒に行けますね。え？そうだね。じゃあ先に戻って準備しとくよ。また明日ね、ゼーレ。あ、また明日。ちょっと早く着きすぎたかな。キヨのはまだっぽい？まだ時間があるからもう一人の自分とお話ししようかな。ここにいたんだ。昨日の夜からあまり出てこないけど何か悩みでもあるの？ゼーレには関係ないわ。あれ？機嫌悪そうだね。何があったかゼーレにも教えて。ない。何でもないわ。知りすぎてるからこそ言えないことがあるってブロニーお姉ちゃんが言ってた。あの時ゼーレたちも同じだって思った。お互いを知ってるからこそ素直になれない。悩んでること自体ゼーレにも教えてくれない。だから何でもないって言ったでしょ。ほら、新しい友達が来たわ。ぼーっとしてないでちゃんと相手してあげなさい。教えてくれる気になったらゼーレはいつでも聞くから。なんだかぼーっとしてる？うん、なんでもないよ。ちょっと考え事してただけ。うん、じゃあ出発しよう。人がいっぱい。それに街中が飾り付けされてる。来月4日は独立記念日だからね。各地でお祭りをやるってテスラ博士が言ってたよ。ゼーレも時間があったらブローニャと一緒に行ってみたら。そっか、祝日とお祭り。いろんなところが賑やかになりそうでいいね。キアナの表情、基地にいる時よりもリラックスしてるね。やっぱりブローニャお姉ちゃんの言った通りだ。気晴らしに連れてきて正解だったな。それよりまずは用件を済ませよ。相手との約束までまだ時間があるから買い出しに付き合うよ。うん、一緒に行こう。こんにちは。来月のパーティーに使う花を予約したいんですけど、あと当日は他の人が受け取りに来ます。どんなお花がいいですか？ピンクのバラ、赤のユリに、グリーン系のアマランサス、あとユーカリの葉がいいです。お嬢さんよく知ってますね。同業者の方ですか？お花が好きなだけです。綺麗な花を見ると気分が晴れやかになります。その通り。私も同じ理由で花屋を開きました。お花が好きなお嬢さんに特別にこの2本のユリをプレゼントします。わあ、綺麗。ありがとう。いい匂い。焼きたてですよ。お一つどうですか？わあ、全部美味しそうだからどれにするか迷うな。お嬢さん口が上手ですね。好きなものを選んでください。割引しますよ。本当ですか？やった、ありがとうございます。
レ、本当にお買い物が上手だね。やあお嬢さん、何をお探しですか？こんにちは。パーティー用の風船を買いたくて今お店を探してるんです。あら、パーティーですか。それでしたらぜひうちへいらっしゃい。あの、細長い風船はありますか？細長い風船？風船アートに使えるものが欲しいんです。子供たちやテスラ博士がそういったの好きなので。もちろんありますよ。うちで買ってくれるならもう2袋サービスします。本当に？ありがとうございます。大したことありませんよ。また今度パーティーやるときもうちで買い物してくださいね。昔孤児院にいた頃、あまりお金に余裕がなくて、小さいケーキしか買えなかったから、ショーウィンドウの前でいろいろなケーキをじっと見てるしかなかったんだ。そしたらケーキ屋のお姉さんがこっそりコンペイトをくれてね。それをみんなに分けたら大喜びしてくれたの。ゼーレはいつも優しい人たちに助けられてきたんだ。それはきっとゼーレも優しいからだよ。あ、ゼーレはそんなにすごいわけじゃないよ。でもそんな人になりたいと思ってる。買い出しはこれで終わりかな。あとはキアナの任務だね。わあ、まだお昼なのに花火を打ち上げてる。お祭りのリハーサルかもね。花火を担当するロボットたちは報告にあったのと同種の機構だよ。博士が発明したロボットはすごいね。人々の暮らしを支えてて、どこに行っても見かける気がする。ネゲントロピーは国会の上層部とはもともと協力関係にあって、崩壊関連の対応に協力してきたってブローニャが言ってた。これらの機構の本来の使い道を一般の人は想像できないだろうね。不安を招かないために崩壊関連の情報は一般人に開示せず、自己災害として処理してきたからね。今はそんな話よりもっと近くで見てみよう。独立記念日限定、ビール無料で飲み放題、ロックバンドの生演奏もあるよ。キアナ見て、チラシを配ってるスタッフ、プロニャお姉ちゃんの大好きなホムだよ。残念だったね。プロニャも来てたらツーショットを撮ってあげられたのに。ブローニャってば本当にホムに目がないから。二人も独立記念日のお祭りに来るかい？フードフェス、生演奏、花火、何でもあるよ。さあチラシをどうぞ。あれ面白そうだね。うん、今回の件が終わったら一緒に、ブローニャと一緒に来るといいよ。キアナも一緒に来てよ、きっと楽しいよ。まずはここの担当者に報告書の詳細を聞きに行こう。おかしい。キアナ、どうしたの？報告書を出してからは気候事故が起きてないんだってさ。自分の見間違いだったかもしれないって担当者が言ってた。念のためメンテナンススタッフに連絡して全面的に点検させた後、明日回収してもらうことにしたけど。リハーサルの様子を見た感じ、問題はなさそうだね。本当に誤解だったらいいな。うん、そうだね。でも任務が思ったより早く終わっちゃった。迎えの車までまだ時間があるけど、待ち合わせ場所で待つ？せっかく時間ができたからカフェに行ってみたいな。さっきお
店の前を通った時、美味しそうなパフェがあって気になってたの。パフェ？うん、確かにずっと食べてないかも。行こっか。おいしい！キアナも食べてみて。どうかな？うん、おいしい！クリームとクッキーの食感がちょうどいい。やっぱりスイーツは疲れを癒してくれるね。もう一つ頼む？あっちのマンゴーミルフィーユもおすすめだよ。とっても甘い匂いがする。じゃあ頼もうかな。ありがとう、ゼーレ。私を気にかけてくれたのはブローニャにお願いされたからだよね。バレてたの？うん、ブローニャらしいね。変に意識させたくなくて遠回しな方法を選んだんでしょ。なんだか申し訳ないな。ブローニャお姉ちゃんは本当にキアナのことを心配してるの。ブローニャは昔からそうなんだ。ネゲントロピーの名手から訓練を受けてて私より大変なのに。そうだ、帰る前にブローニャのお土産を探そうか。あー、さっきのホモの着ぐるみを着てた人を探して写真を撮ろうかな。ブローニャお姉ちゃんきっと気に入ってくれると思う。キアナ、キアナさえ良ければゼレ、キアナの悩み事を何でも聞くよ。昨日のことを気にしてるの？大したことないよ。確かに私は空の律者だし、私の中にシーリンという化け物がいるのも事実。みんなが私を信じてくれたのは私のことを知ってるから。でも他の人に強要するわけにはいかない。シーリン？うん、私の中にいるもう一つの意志、本物の空の律者なんだ。もう一つの？今でも彼女の意志が私を飲み込もうとしてて、コアの主導権を奪おうとしてる。いや、彼女こそがコアの本当の主で、私の方が後に来たものだから当たり前なんだけど。でもコアは渡せない。彼女は危険で凶暴で人類を滅ぼそうとしてる。彼女は何度も恐ろしい災害を起こしてきた。そんなこともう二度とさせない。それに今の私にはもう一つの保険がある。このリストバンドはリアルタイムで私の身体状況を観測してるの。一定の敷地を超えたらこいつが警告を出して基地に報告するようになってる。警告を受け取ったらネゲントロピーがすぐ行動に出る。私もなるべく人気のない場所にワープする。もしその時まだ私の意識があったらだけど。心配しないで、これは私が納得してつけたの。これがあれば私も安心できるから。キアナ本当にすごいね。これは私が背負わなければならない責任だから。私は逃げたりしない。それにメイ先輩、私とブローニャのもう一人の友達だけど、彼女も同じ経験をしてる。彼女の保険はもっと極端なものだったけど、私彼女の気持ちを知りたいの。キアナ。ああ、気づいたらたくさん話してたね。なんだかすっきりしたよ。
ありがとう、ゼーレ。ゼーレと話したおかげで気が楽になった。いえ、想像もできないような辛さをキューナはずっと一人で耐えてきたんだね。昔の私はずっとシーリンが、自分が怖かった。だから一人で隠れることを選んだ。でも今は違う。みんながいるって分かったから。みんなが助けてくれてるのに、これ以上逃げるのはみんなに申し訳ないから。うん、みんなキアナのことを信じてるよ。あれ、なんだか外が騒がしいね。誰かが助けを求めてる？皆さん、早く隠れてください。広場の気候が全部暴走したみたいで、こちらに向かってます。そんな、さっき見た時は正常だったのに。最近の体力訓練の成果が出たみたい。キアナの方はどう？全部片付いたよ。幸い暴走したのは花火演出用の機構で、破壊力がなかったから怪我人もいないみたい。お姉さん、ありがとう。ん？あんたは？助けてもらったらちゃんとお礼を言いなさいってママに言われたの。さっきお姉さんに助けてもらったから。あれ、お姉さんの目怪我してるの？目の色が違うね。綺麗でしょ。このお姉さんは魔法使いでね、さっきも魔法を使って助けたんだよ。え、うん、綺麗。お姉さんの目宝石みたいだね。他の色にもできるから、ちゃんと見てて。じゃーん。わー、すごい。私も大きくなったら魔法使えるかな。いい子でいたらきっとできるよ。わかった。今すぐ帰ってママのお手伝いしてくる。お姉さんたち、またね。血痕はない。着ぐるみの中も空だね。待って、何かが落ちてる。これは鍵？アパートの部屋番号が書いてある。落としたのに気づかず逃げたのかな。でも家の鍵がないと大変だよね。まだ時間はあるし返しに行く。何があったのかその時の状況も聞けるし。そうだね。でもその前にまずは担当者に詳細を聞かないと。ネゲントロピーにも報告しないといけないから、ここで少し待ってて。わかった。そうだ、ちょうど時間ができたし、もう一人の私に相談しよう。今日は静かだね。よかったんじゃないの？新しい友達との楽しいひとときを邪魔されずに済んだでしょ。違うよ、何も話してくれないから誰に相談したらいいか困ってたんだよ。相談？さっきのことなんだけど、なんだか妙な気がするの。あなたの考えも聞かせてほしい。別に気づいたことは特にないわ。あの気候たちは勝手に動き出したみたい。操作してた人とかは見かけてないわ。わかった。それとさっきのキアナの話聞いたよね。もう一人の人格について悩んでるって。だからアドバイスできないかなって思ってるの。は？だって体の主導権を握ることに関して
ゼーレたちも経験あるでしょ？それ、どういう意味？まさかあなたにとって、私とシーリンとかいうやつは同類なの？え？そうじゃなくて。危険で、凶暴で、残酷。私はそんな奴と一緒ってこと？違うよ。シーリンはずっとキアナを傷つけてるけど、あなたはずっとゼーレを守ってきた。全然違う。じゃあ言ってみて。ゼーレにとって、私は何？あなたは。ちょっと、どうして黙っちゃうのよ。違うの。セイレは。はいはい。こうなるって分かってたわ。もういい。とにかく私があなたを見捨てることはない。あなたがいなくなったら、私はどうすればいいというの？でも、今度からこういう質問はしないでちょうだい。聞きたくもないわ。ごめんなさい。さっき聞かれたこと、今は答えられない。でもゼーレ、一生懸命考えるから、ちゃんと答えられるようになるから。だから、もう少し時間が欲しいの。ち、めんどくさい。どうかしたの？ごめんゼーレ、状況は想像してたよりも厄介みたい。監視カメラを確認しないといけないから、もう少し時間がかかると思う。ゼーレにできることは？大丈夫、こっちは一人でなんとかなるから。ゼーレは着ぐるみの人に状況を聞いてきて。今は現場の証言が一番必要だから。彼はこの辺りの大学生で、名前はジョン・ドゥ。彼がバイト時に登録した電子学生証がこっちにあるから、後で送るよ。